公設公認的市場かな、そんな感じです。さあだんだん車が多くなってきました。ここ松田屋、福寿としたて松田屋残ってますよ。まだ野立町1丁目、さらに北上します。北上しますけどね、車多いで走りにくいな、ここ。やはり街道っていうことあってね、車めちゃくちゃ多いですわ。道狭いしね、結構怖い、結構怖い、結構怖いな。車道で0点で怖くて、はい、野立町のバス停前を通過しました。はい、レトロな何あれ床屋さんと、エナの出身の人かな。その緑のあの感じがいいね、ちょっとポップでいいね。あとは何、相田設計って左側にあったけど、なんか聞いたことあるな、 CM で。いや CM もね、伊達にね CM 流してるわけじゃないよって言われそうですが、やっぱりね、今ねちょっと暑さ作りがあって、ちょっと映していきますが、暑さ作りファンの方のために、はい、ここにも残る暑さ作りしっかり残ってますよ。もう減ってきたね、随分本当に。さあ野立町界隈、さらに北上しております。強風および寒風吹きすさぶ中、これもレトロだ。おお、すごいな、すごいぞすごいぞ、すごいね、ここもね。どれどれ、ああ暑さ作りではないね、暑さ作り風だけど、そうでもないな。でもすごいでっかい名前だ、いいね。お、なんかねめっちゃいい匂いしてくる。ぜんざい、あ、たこ焼きか、ぜんざいみたいな匂いしてる、匂いしてくるわ。あ、結構老舗の人気店っていう、そんな雰囲気がね漂ってきますよ。野立カンタービレってあったね、違うわって、のだめだわそれはっていう。さあいよいよわけのわからんギャグを言い始めてきましたんで、だんだん疲労が蓄積されてきております。本日は空腹に耐えかねて出る前にちょっと飲食をしてしまったので、あんまり腹は減ってません。オレトロコーヒーハウス、ハウスワンツー、あ、この辺りもね若干こうレトロな風情が漂っております。そこもね、はい、昭和レトロ長屋、商店長屋ありますよ。信号はとにかく変わらんな、誰も通らんのに。そこはね、総合食料品のね、新鮮なフルーツの丸谷、知らんけど、紀州、なんか大関って看板見たら、なんか日本酒飲みたくなってきたな。今日寒いの飲むか、動画もアップしてきたし、今日は、昨日できんかったで、やっぱりね、いろいろやることあるもんで、やりたいこといっぱいあるもんで、いろいろやってるとすみませんね、あの手が回ってなくて、はい、でもこうやってね、全力できるのは私なので、とにかく自分を追い込むわけじゃないけどね。さあ、ちょっと回りますか、左。ちょっと左回りましたけどね、あんまりレトロないな。さあ、西北ぐらいかな。方角的にはこれで、みたらし団子屋さんの方面に向いております。すごい風がね、すごいです。で、新しい多いから最近戦わったんだろうね。でそこ新幹線見えてきたんで、新幹線どんつきぶつかったら右回って、間もなくです、団子屋さん。あれ家がある、まっすぐ行けんじゃん、どんつきになりました。新幹線の高架っていうか、なんか堤防道路みたいなところに新幹線が通ってますね。あ、まっすぐ一応行けるか、クランとった。あ、左行こう、お、いいじゃん、はい、マニアの方にはたまらない。どんなマニアだ。高さ2メートルのトンネル、海抜は 3.7 メーターです。あ、新幹線来たけどね、めちゃくちゃ静かだよ。あの巨体が走ってると思えんぐらい静か、すげえな。だから精度を上げてきっちり作るとああいうふうに音出ないんだよねっていう、そういう証ですよね、まさに荒井町の交差点。さあ、おそらくですが、ここをまっすぐ行くとちょうど出るんじゃなかろうかと踏んでおります。中川保育園の分園の前を通過。なかなかのレトロな感じ、いいね。おう、
おお、かなり古いなこれ。かなり古いわ。チリンチリンってね、風鈴がね、ガンガラガンになっとった。この公園のね、滑り台すごいよね、あれ。コンクリート製。珍しいよね、あのタイプね。フィチャン滑り台の変形版みたいな。おお、おおおおお。おおってちょっとレトロかなと思ったらそうでもなかった。そこなんかお店あるね。これ何これ。木村剣具店。なんかいいな、レトロだ。すごいなんか味があるな。荒江町まで来ました。さあ、みたらし屋さんどこだった。もうちょい左か。ああ、もうちょい左だね、多分。これ右行ったあたりじゃねえと思いますけど、どうでしょう。ありました、こうだね。並んどるか、やっとるか。うわうわうわ、売り切れ、売り切れか、おい、やられた。残念、超ショックだな。最悪のパターン、売り切れだった。やられた。しゃあない、帰るか。あー、ショックだな。どうする、大塩屋。大塩屋でも寄ってく。しゃあないで。ここら辺の大塩屋ってどこにあった。おーっす、新幹線、新幹線来た。すごいな、めっちゃ静かだ。あ、大塩ショック、やっぱあかんかったな。もう4時の段階で売り切れでございました。朝一来ないからな、やっぱ。あ、意気消沈しながらとぼとぼ歩いてるわけじゃないけど、ゆるゆる仕方なしに漕いでおります。かなり意気消沈しております。伊藤悟、伊藤悟か、悟、悟、何あれ、モータース。この横のステーキハウス田島が昔から気になっとる。前から、昔からっていうほど昔から来てるわけじゃないな、大げさでした。さあ、どうするよ、どうするよ。適当に帰るか、工場。まあ、せっかく来たんでちょっと様子だけ見てきますね。やっぱり定期的にというか時々見に来ないとね、レトロはなくなっておりますので。今日はいかんな、あるのかないのか。ありませんでした、みたらし売り切れっていう。でこの時間から中村区行ってもね、多分ないわ。ああ、ない、はい、金鈴商店ありますよ。健在です、健在です。友人のお宅もですね、結構古いんですけど、あのキリストはなんとかっていう、あの黒白の札が貼ってあったんで、なんで貼ったんのって言ったら、いや、なんとか頼まれて貼ってかれたっつって。特にキリスト教でも何でもないお宅ですけど、そういうことでした。あ、ここ管理者、あ、なくなったじゃん、ここ。ありゃーありゃりゃ、ここなくなったわ、完全に。ありゃー、ここあったよね。いかんはやっぱなくなっとるじゃん。あー、いかんは。やっぱり旗も変わりつつあるね。なくなっとるよ。